モータースポーツ選手になるには結構費用がかかるんですか、子供のジュニアとかから含めて。ものすごいかかりますやっぱり。はい、カートをやって、今カートってものすごいからね、競争率、まあ、昔からですけど。そうだね、本当に5歳とかさ、4歳とかから始めてる子だっているぐらい、ちっちゃい頃からキッズカートやって、カートだけだって10年ぐらいやなきゃいけないわけよね、うん、日本全国転戦するわけよね。だからとんでもない費用、そうかかるでしょ。そのメンテナンス代から、その人件費から、そのいろんなね、うん、そのカート自体の消耗品だったりとか、そのチームに所属してやるわけでもいろいろかかるわけですよ。でようやくプロになれるかどうかっていうのが その後に決まるわけだからね。俺プロになってからも大変なんだから、もう完全にスカラシップで自動車メーカーにこう入れればいいですけど、うん、そのお目にかかるまでやっぱりこう自費で常にこう参戦してて、プライベーターとしてやっていきながら、カートでこう自動車メーカーにね契約できればいいけど、そうじゃない場合はね、こうずっとプライベーターでやっていかなきゃいけないんで、うん、なかなかかかると思います。